こんにちは。先日2016年10月22日にありました更年期と加齢のヘルスケア学会というこういう学会で発表してきました、はい、私たちは23日に発表してきました。そうだね、うん、でこういう内容です。テーマはやはり特に美容針の話ですね。かぶってるっつう。で、この学会で、鍼灸師が発表するのは初めてメモリアル的なことになりました。はい、これ第15回なので過去15年間で初めてでした。はい、医師がたくさん集まる学会ですね。うん、で内容としては鍼灸と肌ケアで美容針の歴史とエビデンスから実際までという内容で発表しました。で、2人で内容を分けたんですけど、15分15分で話をさせていただきました。で、その様子がこれになります。どうぞ。ということで、ちょっと画像が良くないので実際の発表する内容はパワーポイントでご説明をしたいと思います。で、さっき言いましたように私の方の発表が美容針の歴史とエビデンスで、野溝先生の方が美容針の実際ですねっていうことなので、今週はまず私の方の発表、エビデンス、歴史とエビデンスについてのものを最初にご説明して、その後野溝先生が週を分けて、はい、今度は美容針の実技の方、実技というか実際のことについて説明したいと思います。では早速説明していきます。じゃあ早速発表の方を私の方から始めていきます。鍼灸の歴史自体は2000年以上前の中国が元祖なんですけれども、はい、日本に渡ってきたのは6世紀ですので、はい、ちょうど、まあ、日本聖徳太子が政治を行っていた頃ですね、うん、仏教も同じ頃に。そうですね、はい、だから以降の、日本独自の進化っていうのがかなり発達してます。日本の針っていう言っていいのはここからなので結構な歴史がありますね。で、時代はうんと飛んで1979年に WHO が、鍼灸の適応疾患43疾患を発表しました。はい、で97年には、NIH、アメリカの国立衛生研究所ですねが針に対して行動声明を発表してます。はい、そうでしたね。で、そういう流れがあり、記述の方で文献を見てみますと鍼灸甲乙経っていうのが一番古い鍼灸の文献になるんですけど、その中に、宮廷美容術として顔に針を打つというような表現があるんですが、まあ、実際のところ日本で盛んになったのは十数年前。はい、っていうのが実際のところなので新しい針の技術ではあります。まだ歴史はだいぶ美容の方は浅いですよね。うん、でエステサロンとか、まあ、美容専門の鍼灸院とかで行われてるんですけど、針なので、国家資格を持っている鍼灸師がやるべきものということになりますね。なので実際やってる先生はかなり少ないかと思います。で、これを解剖学的
生理学的側面から考えてみようというのが今回の学会の趣旨の発表の趣旨になります。まずシミに対しては鍼灸治療で何をすべきかっていうと、シミはターンオーバーの異常というふうに考えて治療しています。なのでシミの部分に直接針を打ちますね。この時はかなり浅いところをイメージして打った方がいいと思います。または低針とかで、ごく浅いところの皮膚の血流を促すような、アプローチがいいかと思います。でターンオーバーを活性化して、正常化を図るということが大事なんだけれども、もう一つは針によって、いわゆる経絡を考えた治療をすることでホルモンバランスを整えていくっていうことも針ができることの多くのものになると。じゃあ、内分泌的な要素があるっていうふうな形で考えてるんですね。そうですよね。ホルモンバランスっていうぐらいだからそういうことになりますね。で肌荒れに対しては何をするかっていうと、これはもう間違いなく一番最初に全身の治療を優先する。はい。で、例えば消化吸収の能力を高めておく、また副交感神経を優位にするといったことで、内臓から来る内臓の働きが悪いことによって起こるような肌荒れっていうのを改善したり、ストレスホルモン、ストレスに対して出るコルチゾール系のストレスホルモンの抗ストレスホルモン分泌を減らすっていうようなことを考えてます。で実際に肌荒れしている部分に関しては低針を滑らせるとか、そういうことで皮膚の血流を促していく。で、それによって効果が長続きしやすいし、実際の根本の治療にもなると考えてます。でシワやたるみに関してはこれは結構複雑で、そうですね、で発生の原因を突き止めることから始めることが第一かと思います。でここに挙げたように、7項目考えました。で実際に発表するしたんですけども、会場でもみたいな、そんなにいっぱい理由があるのっていう反応がありましたね。7項目ですね。で一つずつ見ていきます。まず、骨格によるものですね。で正直なところ骨格から来るシワやたるみっていうのは針では残念ながら解決しにくいものになります。例えば加齢でこう年取ってくるとこういうふうにここに何ていうのかな、ぷくっとしてくるような涙袋のところですね。でももう少し下までこう、眼間に沿って出てくるような感じがあったりするんですけど、これ私だ、これだ、これですね。それは、はい、骨格が変わってくるからなんですけど、頭蓋骨も歪んでいくので、そういうことは針だけではどうしても解決しにくいです。で、嚥下運動によるごっくんごっくんって飲み込むような噛むとか、そういうことなんですけど、これはかなりシワやたるみの原因に実はなっています。舌自体が筋肉の塊なので、舌が表情を作る時のボディでいうところのインナーマッスルに当たると言われてます。で舌がこう下がるとここにたるみが出てきます。こういう感じになっちゃうんですけど、なので実際はここそういうものがこううまく使えないことによって、こういうマリオネットラインとかマリオネットラインね、ここにうーっていうシワができたりとか、っていうことがあるんですけど、まずそういう筋肉をほぐしてあげる、針でほぐしてあげるということが一つと、もう一つ実際のところは舌を上手に動かせるように、舌が落ち込まないようにこうクッとこう上げていくような運動指導をすることも大事になってきます。針だけで治すというよりは日々のそういう、指導とかも含めてやっていかないと完全な解決にはなりにくい。舌運動ってことで
ですか、らしたりとか、あんまりこう極端に動かすっていうことよりも、うん、舌を上顎につける、しっかりつけるみたいなイメージの、うんうん、上手にやるとここが上がってくるような、うんうん、こういう風に持ち上げるというか、そうですね、はい、こう剥がるんじゃなくてこうクッと、うん、イメージの中で上げるような、はいはい、そういう指導ですね。患者さんにもそれがちゃんとできてるかどうかっていうのを、うん、あ、これねっていうのがコツが分かるように指導してあげるということになると思います、うん、これね